見てくれます、この特盛りのご飯にがっつりうなぎ、この肉厚がごっつーで半分に切られてるんやけどね、切られてるんやけど、この厚み、ほんでまた分厚い卵が間に入ってるのよ。見てくれるこれ、特盛りの上に乗ってるから。はいはい、毎度でございます。本日久しぶりの梅田にやってきましたけどね、ここ先見てもらった広場、これこんな像あんねんな、知らんかったわ。顔めちゃめちゃでかいぞこれさっきの広場がそこやねん。ということで今日ね、久しぶり梅田来たんで、ちょっと梅田久しぶりなんでね、ちょっと探索行ってみよう。ということで、私初めてのルクアイーレの地下に行ってみました。ここね、グルメ専門店がいっぱい並んでんねやから、その中で見つけたのがこれ、じゃじゃーん、言うたお昼の出雲ということでね、そびえるうな玉丼とうな牛丼ということでね、どっちしようかなみたいな、この左っかが人気ナンバーワンのこの見栄えがたまらんやから、ということでそびえるうな玉丼、これ行ってみようよ。ということで本日の店こちら、うなぎ串料理のお店ということでね、出雲さんでございます。さっさく入っていこう。ということで、この出雲さん、あのね、福島の方にあんねんけれども、一回来てみたかって、まさかこのルクアの下にあると思えへんかったら、ちょっとここで食べたいもんで注文します。ではでは、まずワンドリンクセーブなんでね、早速ナビで注文しました。ビールでございます。乾杯。あー、うまいな。で、料理の注文方法はね、こういう風なメニューが各テーブルにあるんやけれども、今流行りの注文方法で QR コードで読んでスマホで注文する方法でございます。よくね、本日このビールのお供のうなからホルモンとこれでございますね、そびえるうな玉丼、これ注文しました。ではまずはお通しでございます。ということで、まずお通し来ました。お通しいただきます。いただきます。うん、きんぴらごぼう、うまいね。うん、最高。はい、レビュー。あー、昼からもやっぱ生はうまいな。続きまして、うなからホルモンでございます。こんなうなからホルモン初めて。これこれこれ、なんやろこれ。いただきます。なんか雲でもないんやけど、かまった、うん、辛い辛味噌みたいな感じ。なんかよくわからんけど、酒のあてにはぴったりやわあ、なんとも言えんうなからホルモン、これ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 。今さ、お姉さんに聞いたら、肝とか皮とか、要するにうなぎのいろんなところのホルモン、内臓系とかそういうのが入ってるんやってそうそう、聞いてくれた。いやいや、今日のメインディッシュ楽しみやわ。やってきました、そびえるうな玉丼でございます。見てくれます、この特盛りのご飯にがっつりうなぎ、この肉厚がごっつーで半分に切られてるんやけどね、切られてるんやけど、この厚み、これでまた分厚い卵が間に入ってるのよ。見てくれるこれ、特盛りの上に乗ってるから、これさ、どらして食うのよこれ、すげえぞこれめちゃくちゃうまそうやろではでは食べよう。これちょっと待って、どうする、これちょっと分解せなしゃあないよな、分解ちょっとこっち分解して、で卵だけでもこれすごいよ、ほらこれ山盛りになったのかね、これ卵ちょっと早速いただきます。これちょっと待ってや、かじった方がいいかな、かじろう、いただきます。うん、ご飯もてんこ盛り、うん、これが食べたかったよ、はい、ありがとうございます。うん、うん、もう、はい、うなぎうなぎうなぎ、素敵な一日を、うん、いってらっしゃい。うん、うまっ。ちょっと山椒、山椒ふっとここれ、ペッパーミルみたいうわ、山椒の匂いがするわ。うん、うなぎにもかけとこう、山椒好きなんですよね私。うん、
ではでは、卵たっぷりかけた。行こう。うん。うん、うまいな、ほんま。あ、てんこ盛りになってるから腹パッパになるま。でも食欲そそるわ。うん、うん、うなぎ、うなぎ、うなぎでっかい。これもうなぎやからね。うん、腹いっぱいになるわ。うん、卵もプルプルやからね。うん、プルプルふわふわ。うん、で爆盛り飯。うん、うまっ。わんぱく丼いう感じやな。うまいわ。あ、うなぎうなぎ、うなぎうなぎ。食いた。うん、うまっ。ひたすら食えるわ。うん、いらっしゃい、ヨミさんです。うなぎ、こうなぎ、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 うなぎ。うん、腹いっぱいになった。うまかった。あー、言うて初めて食べたんやけど、このうな玉丼、これを食べたかって。ということで本日お腹いっぱい大満足、ごちそうさまでした。